京都市東山区祇園町南側の一角に2021年1月8日、小さな美術館が開館しました。開館記念特別展として6月27日まで昭和に活躍した木漆工芸家、人間国宝黒田辰秋の作品を展示しています。ここは善美鍵善義房鍵善アートミュージアム。今回の主人公はこの美術館を開いた今西善也さん。以前番組でご紹介した御菓司鍵善義房15代当主です。祇園町で300年近く商売させていただいて、いろんなことをこの町からいただいた恩恵なようなものをですね、変わりゆくこの町の中で少しでも人に知ってもらって、12代目の今西善三が黒田辰秋っていう木工作家と知り合って一つの魅力あふれるような世界観を作り出したっていうのも、これも皆さんに見ていただきたいなというのが理由ですね。はい。八坂神社の参道、四条通花見小路に店を構える鍵善義房は江戸時代享保年間に創業したと伝えられています。店内に飾られている数々の美術品から文人墨客にこの店が愛されてきた歴史を感じることができます。文豪武者小路実篤による書、民藝運動の中心となった河合勘次郎の焼き物、そして堂々たる存在感で客を迎え入れる黒田辰秋の飾り棚、向かい合わせに2台据えられるこの大棚は黒田辰秋と鍵善が絆を深めるきっかけとなった貴重な作品です。これはうちの12代目である今西善三がですね、黒田辰秋さんが27歳の時に依頼して作った棚ですね。作品自体もすごく重厚感あふれて、いい材を使ったりとか使いやすさみたいなところもすごく考えられてて、丈夫にできてるし、細かいこだわりが感じられる作品だと思います。年もすごく近かったっていうことで、意気投合して、善三さんも辰秋さんの能力に惚れて、この人やったらっていうことで、一緒にいろんなことをやっていこうって思ったんじゃないですかね。御菓司鍵善義房には江戸時代から作り続けている菊寿湯という干菓子があります。御菓司とは江戸時代宮中へ納めるお菓子を作るために当時希少価値の高かった精製された白い砂糖を使うことを許された特別な菓子店のことです。鍵善の歴史の中で今西さんの大叔父12代今西善三さんは芸術に造詣が深く、多くの文化人や芸術家と交流を深め、鍵善の店内は文化サロンのような役割を果たしていました。そんな12代が生み出した鍵善の名物があります。喫茶室で出される輪島塗の器に入ったくず切りです。奈良吉野のくずを使った作りたてを黒蜜で、シンプルでいて奥の深い甘味は多くの人の口を潤してきました。12代がくず切りを考案したのは昭和の初め。当時は界隈のお茶屋や南座などに出前をしていたそうです。12代が趣向を凝らしたのはその器です。持ち運びができて美しい器。12代は当時まだ無名だった木漆工芸家黒田辰秋を見出し、螺鈿細工の漆器を作ってもらったのです。キラキラと輝く器に入った特別な甘味、鍵善のくず切りはたちまち人気商品となったのです。もともと今のように皆さん来た人にお菓子を売るっていうよりは、どちらかというと料理屋さんとかに行って注文を取ったりとか、配達するっていうのが基本でしたので、祇園町っていう場所でお茶屋さんとか料理屋さんが多い中で、ちょっとお酒を飲んだ後に食べたいもんをって頼まれた時に、くず切りっていうのを思いついて、
ただくず切りを持ってっても面白くないんで、形は信玄弁当っていう武田信玄が考えたと言われてる弁当箱を中は朱にして外は螺鈿にして、で岡持も朱のなんか豪華なやつを作って中にくず切りを入れて食べさせようっていうふうな、その当時の文化人であるとか、よく遊び慣れた人たちが集まる町やったと思うので、そういう人たちをちょっとうならせるにはこれぐらいやらなあかんやろっていうふうな思いの詰まったものじゃないですかね。いくつもの異なる衣装が散りばめられた豪華な重箱。吉祥文様、宝結び紋を透かし彫りにしたショーウィンドウの飾り板。独創性と造形美、そして機能美。12代との出会いによって黒田辰明は数多くの傑作を生み出しました。禅蔵は結構いろんなものが好きで、音楽であったりとか写真であったりとか、もう新しいものも好きだし、結構いろんなものに興味を持って、やる人だったので、黒田さんのその独特な独創性っていうものにすごく惹かれたんじゃないかなとは思いますけどね。特別展、黒田辰明と鍵善義房、結ばれた美への約束。禅美の中へカメラが入ります。祇園で300年続く御菓子司鍵善義房当主今西善也さんは2021年1月に開館した美術館禅美の館長に就任しました。開館記念作品展では鍵善が長年大切にしてきた木漆工芸家人間国宝黒田辰明のコレクションを公開しています。黒田辰明のシンボリックな作品から鍵善12代今西善蔵氏からの注文に応えて20歳代で制作した初期の作品までおよそ40点を見ることができます。黒田辰明もまた祇園の出身。明治37年に塗り職人の家に生まれました。10代で木漆工芸の分業という制作過程に疑問を持ち、素地作りから化色までを一貫制作する独自のスタイルを確立しました。柳宗悦などの民芸運動に共感を受けて制作に情熱を燃やし、生涯京都を拠点に活動しました。老舗ベーカリー新進堂の長テーブルと長椅子など、その黒田の思いに触れられる場所が今も京都に残ります。精密な仕事、そして卓越した独創性。黒田は1970年昭和45年に木工芸の分野で初めての人間国宝に認定されました。こちらは黒田が50代で制作した茶器です。本当にすごく小さいんですけど存在感がものすごくあるんですよ。手作りで作ったと思えないそのシャープさが部分に出てて、その大きな体で多分夏美を小さな宇宙を自分の中で作ってたっていうことを表現されててね、自然の素材とものづくりっていうのを一緒にされた素晴らしい作家かなとちょっと思いますけどね。芸術談義に花が咲く文化サロンのような場所を作りたい。今西さんはかねてから交流のあった京都を代表する現代アートギャラリーの主催であり、さまざまな展覧会の企画を手掛ける井村雄三さんとタッグを組み、祇園から黒田辰明の作品をはじめさまざまな工芸美術の素晴らしさを発信したいと考えています。美術館に併設してオープンしたミュージアムショップでは、名家菊寿刀の超ミニサイズの木型をあつらえて小菊と銘をつけ販売しています。京菓子をはじめ特別な注文に合わせてあつらえるという京都の伝統文化になぞらえて、手のひらに乗る手作りのギフトをテーマに木工、染色、金工、版画など現代の工芸作家に特注。コーディネーターに
祇園で現代の作家物を扱うギャラリーコーを主催する長松ひとみさんを迎えました。小さなものでも職人さんと話し合っていいものの世界を見つけていくっていうことに関してはもう同じぬくもりがあるっていうかね、それはなんか量産とは違う良さだとは思います。御菓司司鍵膳義房当主、前美館長今西善也さん。店ののれんとともに受け継がれてきた美への憧れ、歴史ある町の新しい場で美意識と美意識が交差し、アナザーストーリーが生まれていくのです。